こんにちは。今日の講義は書籍ヒットエンドラン株式売買法です。この本は短期的な株式取引に特化した手法を解説しており、特に初心者や中級者のトレーダーにとって非常に役立つ内容となっています。著者のジェフ・クーパーは実践的なアプローチを通じて株式市場での成功を目指すトレーダーに向けた具体的な戦略を提供しています。この書籍は短期間での利益を狙うための様々なテクニックや心理的な側面についても触れており、実際の取引に役立つ情報が満載です。本書は全体を通していくつかの重要なテーマに分かれています。まず基本的な株式市場の理解から始まり、次に短期売買の戦略や手法について詳しく説明されます。最初の章では株式市場のメカニズムやトレーダーとしての心構えについて触れています。ここでは成功するためにはどのような考え方が必要か、また市場の動向をどう捉えるかが強調されています。特に感情をコントロールし冷静に判断することの重要性が説かれています。次に具体的な売買手法についての章が続きます。ここでは拡大ブレイクアウトや180などの具体的な戦略が紹介されています。拡大ブレイクアウトは株価が急上昇する瞬間を捉える手法で、適切なタイミングでエントリーすることが求められます。この手法では過去の価格動向を分析し、株価が上昇する可能性が高いポイントを見極めることが重要です。また180という手法は特定の価格での反発を狙うもので、これもまた市場の動きに敏感である必要があります。さらにブーマーという戦略も取り上げられています。これは急上昇する株を見つけ出し短期間で利益を上げることを目的とした手法です。この手法を成功させるためには情報収集や市場のトレンドを把握することが不可欠です。著者はこれらの手法を実際の取引にどう生かすかを具体的な例を交えて説明しており、読者が理解しやすいように工夫されています。またリスク管理の重要性についても多くのページが割かれています。短期売買はリスクが高い取引スタイルであるため、適切なリスク管理が不可欠です。著者は損失を最小限に抑えるための具体的な方法やポジションサイズの決定方法についても詳しく解説しています。これにより読者は自分自身のリスク許容度に応じた取引を行うことができるようになります。さらに心理的な要素についても深く掘り下げられています。トレード中の感情の起伏や勝ち続けることのプレッシャー、逆に負けが続いた時の対処法など、心の持ち方が取引に与える影響についても触れています。成功するトレーダーは技術だけでなくメンタル面でも強いことが求められるということが強調されています。このようにヒットエンドラン株式売買法は短期売買に必要な知識や技術、心構えを総合的に学べる一冊です。初心者から中級者まで幅広いトレーダーにとって実践的なアドバイスが詰まったこの書籍は、株式取引を行う上での強力な武器となるでしょう。本書では実際の取引に役立つ具体的なケーススタディも豊富に紹介されています。これにより理論だけでなく実践的な知識を得ることができます。著者は自身の取引経験をもとに成功したトレードや失敗したトレードの具体例を挙げ、それぞれの結果に至った理由を詳しく分析しています。このような実例を通じて読者はどのように判断を下すべきか、またどのような点に注意を払うべきかを学ぶことができるのです。さらにテクニカル分析の重要性についても詳しく述べられています。株式市場での短期取引ではチャートの読み方やトレンドの見極めが非常に重要です。著者は移動平均線やボリンジャーバンド、 RSI、 相対力指数などの指標を用いた分析方法を解説し、どのようにこれらの指標を活用してエントリーやエグジットのタイミングを測るかを具体的に示しています。これにより読者は自分の取引スタイルに合わせた分析方法を身につけることができます。また資金管理のテクニックについても触れられています。短期取引では資金をどのように分配し、どの程度リスクを取るかが成功の鍵となります。著者はポジションサイズの決定方法や損失をどのようにコントロールするかについて具体的な指針を示しています。これにより読者はリスクを最小限に抑えつつ利益を最大化するための戦略を構築できるようになります。さらに
トレード日誌の重要性も強調されています。自分の取引を記録し分析することで、どの戦略が効果的であったか、どの点で改善が必要かを明確にすることができます。著者は日誌の書き方やどのような情報を記録するべきかについて具体的なアドバイスを提供しており、これにより読者は自己分析を通じて成長することができるでしょう。最後に著者は市場の変動に対する柔軟性の重要性についても言及しています。市場は常に変化しており、過去の成功が未来の成功を保証するものではありません。したがってトレーダーは常に学び続け、新しい情報やトレンドに敏感である必要があります。このような姿勢が長期的な成功につながることを著者は強調しています。ヒットエンドラン株式売買法は、短期取引を行う上での知識や技術、心構えを包括的に学べる貴重なリソースです。実践的なアドバイスや具体的な戦略が豊富に盛り込まれており、読者はこの本を通じて自分の取引スキルを向上させることができるでしょう。株式市場での成功を目指す方にとって、ぜひ手に取ってみる価値のある一冊です。本書ではトレーダーとしての成長を促すための自己啓発的な要素も強調されています。成功するトレーダーは単に技術や戦略を知っているだけではなく、自分自身を理解し成長させる努力を怠らないことが重要です。著者は自己評価や目標設定の方法についても具体的なアドバイスを提供しており、読者が自身の進捗を図り次のステップを計画する手助けをしています。またトレードにおけるメンタル面の強化についても多くのページが割かれています。トレードは感情的な要素が強く、特に短期取引では瞬時の判断が求められます。著者はストレス管理や焦りを抑えるためのテクニックを紹介し、冷静に取引を行うための心構えを築くことの重要性を説いています。具体的には瞑想やリラクゼーションの方法、ポジティブな自己対話の重要性などが挙げられています。さらに著者は市場のニュースやイベントに対する敏感さも強調しています。経済指標の発表や企業の決算発表など、市場に影響を与える要因を把握することが短期取引においては特に重要です。これによりトレーダーは有利なポジションを取るための情報を先取りし、より良い判断を行うことができるようになります。著者は情報収集のための具体的なリソースやツールについても紹介しており、実際の取引に役立つ情報をどのように得るかを詳しく説明しています。またトレードを行う際の環境づくりについても触れられています。快適で集中できる取引環境はパフォーマンスに大きく影響します。著者は取引スペースの整え方や必要なツールやテクノロジーについてのアドバイスを提供し、トレーダーが最適な環境で取引を行えるようにサポートしています。これにより読者は自分自身の取引スタイルに合った環境を整えることができ、より効果的にトレードに集中できるようになります。さらに著者は他のトレーダーとのネットワーキングの重要性についても言及しています。情報交換や経験の共有は自分の成長にとって非常に有益です。著者はオンラインフォーラムやトレーディンググループへの参加を進めており、仲間との交流を通じて新たな視点を得ることができるとしています。このようにトレーダー同士のつながりは孤独な戦いを和らげ、互いに成長を促す大きな力となります。短期取引に必要な知識や技術だけでなく、トレーダーとしての心構えや環境を作り、ネットワーキングの重要性まで幅広くカバーしています。これにより読者は単なるテクニックの習得にとどまらず、総合的な成長を遂げることができるでしょう。株式市場での成功を目指す方にとって、この書籍は非常に価値のある一冊と言えるでしょう。この書籍を通じて学ぶことができるのは、短期取引における具体的な戦略やテクニックだけではありません。読者は株式市場に対する理解を深めることができ、自分自身のトレードスタイルを確立する手助けを得ることができます。特に著者が提案する手法を実践することで、取引の精度を高め、より自信を持って市場に臨むことができるようになります。これによりトレードの結果が改善され、より良いパフォーマンスを発揮することが期待できます。また自己分析や反省の重要性を学ぶことで、過去のトレードから学びを得る力が養われます。自分の成功や失敗を振り返ることで次回の取引に生かすことができ、
成長を実感することができるでしょう。著者が提案するトレード日誌をつける習慣を取り入れることで、自分の思考や感情を整理し、冷静な判断を下す力を高めることができます。さらにメンタル面を強化するためのテクニックを学ぶことで、ストレスやプレッシャーに対処する力が身につきます。トレード中の感情の起伏を抑えることができるようになると、より冷静に市場を分析し、適切な判断を下すことができるでしょう。これによりトレードの結果が安定し、長期的な成功につながる道が開かれます。市場のニュースやイベントに敏感になることで、情報を先取りする力が養われます。経済指標や企業の発表をいち早くキャッチすることで、トレードのタイミングを逃さず有利なポジションを取ることができるようになります。これにより取引のチャンスを最大限に生かすことができ、利益を上げる可能性が高まります。また快適な取引環境を整えることができるようになると、集中力が向上し、より効果的にトレードを行うことができます。自分に合った環境を作ることで取引に集中しやすくなり、パフォーマンスが向上するでしょう。さらに他のトレーダーとの交流を通じて、新たな視点やアイデアを得ることができるようになります。仲間との情報交換や経験の共有は、自分の成長を促進し、より広い視野を持つことにつながります。ヒットエンドラン株式売買法を学ぶことで、読者は短期取引に必要な知識や技術を身につけるだけでなく、トレーダーとしての総合的な成長を遂げることができるでしょう。株式市場での成功を目指す方にとって、この書籍は非常に役立つ道しるべとなるはずです。短期取引において成功を収めるためには、さまざまな要素が絡み合っています。まずテクニカル分析の重要性について考えてみましょう。テクニカル分析は、過去の価格動向や取引量をもとに未来の価格変動を予測する手法です。チャートを読み解く力が求められ、これによってトレーダーはエントリーやエグジットのタイミングを見極めることができます。例えば移動平均線を使ったトレンドの判断や、サポートラインとレジスタンスラインを理解することで、どのポイントで株を買ったり売ったりすべきかを判断する手助けとなります。また短期取引では市場のニュースやイベントに対する敏感さも欠かせません。経済指標の発表や企業の決算発表は株価に大きな影響を与えるため、これらの情報をしっかりと把握しておくことが重要です。情報を早くキャッチし、適切に反応することで有利な取引が可能になります。ニューストレーディングという手法もあり、これは特定のニュースが発表された直後に取引を行うスタイルです。この手法はリスクが高いですが、成功すれば大きな利益を得ることができます。さらにリスク管理の重要性も忘れてはいけません。短期取引は利益を上げるチャンスが多い一方で、損失を出すリスクも高いです。適切な資金管理を行い、ポジションサイズを決定することが成功の鍵となります。一般的には、1回の取引で資金の 1-2% をリスクにさらすことが推奨されています。これにより、万が一の損失が出た場合でも、全体の資金に与える影響を最小限に抑えることができます。また、メンタル面の強化も非常に重要です。トレード中には感情が大きく影響することがあります。勝った時の興奮や負けた時の焦りは、冷静な判断を妨げる要因となります。トレーダーは自己管理のスキルを磨き、感情に流されずに取引を行うための方法を見つける必要があります。瞑想や深呼吸などのリラクゼーション技術を取り入れることで、冷静さを保ちやすくなります。さらにトレード日誌をつけることも効果的です。自分の取引を記録し、後から分析することで、成功した点や改善が必要な点を明確にすることができます。これにより次回の取引に生かすことができ、成長を実感することができるでしょう。日誌をつけることで自分のトレードスタイルを客観的に見つめ直し、必要な調整を行うことが可能になります。他のトレーダーとの交流も学びの機会を広げる要素となります。そして最後に、読書で勉強も大事ですが、美容と健康管理も大切です。なぜなら私たちの生活は身体と心の健康によって支えられているからです。どれだけ知識を積み重ねても、健康でなければその知識を生かすことができません。特に現代社会では、忙しい生活の中で自分自身の健康や美容をおろそかにしがちですが、
これこそが私たちが日々の生活をより充実させ、長く幸せに生きるために最も重要な要素の一つなのです。そこで今回は、ダイエットだけでなく、健康管理にも特化した重要なサービスである、ライザップ結果にコミットプライベートジムをご紹介します。ライザップは、その名の通り、結果にコミットすることを強調していますが、これは単に一時的な体重減少を目指すものではありません。ライザップのプログラムは、専属トレーナーによるマンツーマントレーニングを中心に構成されており、あなたの目標に合わせたカスタマイズプランが提供されます。このマンツーマントレーニングの最大の魅力は、過去にダイエットやジム通いが続かなかった人でも安心して続けられる点です。トレーナーがあなたの目標、ライフスタイル、そして個々の体質に合ったトレーニングプランを作成し、効果的にサポートしてくれるので、結果が出やすい環境が整っています。また、ライザップは単に運動だけに頼るのではなく、食生活やメンタルのマネージメントも含めた総合的なアプローチを採用しています。無理な食事制限はせず、健康的に食べながら痩せることができるように、トレーナーが食事のアドバイスを提供します。このアプローチによって、リバウンドしにくい体づくりが可能となり、長期的な健康を維持することができます。さらに、ライザップの大きな特徴の一つとして、30日間無条件全額返金保証があります。これは、顧客満足度に対する自信の表れであり、もしも結果に満足できなかった場合には全額が返金されるため、リスクを最小限に抑えながらプログラムに参加することができます。この保証は、多くの人々にとって安心して始められる要因となっており、ライザップが信頼される理由の一つです。ライザップのトレーニングは、1日50分、週に2回の無理のないスケジュールで行われます。忙しい現代人にとって、続けやすいトレーニングプランが提供されている点も大きな魅力です。短時間で効果的なトレーニングを行うことで、時間を有効活用しながら、確実に成果を上げることができます。そして、ライザップでは無料カウンセリングも行っています。プログラムに参加する前に、自分に合ったプランを確認できるため、不安を解消してからスタートすることができます。また、トレーニングは完全個室のプライベートな空間で行われるため、他人の目を気にせず集中して取り組むことができます。これにより、よりリラックスした環境でトレーニングに励むことができるのです。テレビ CM でも、結果にコミットするというキャッチフレーズで話題になっているライザップですが、この言葉には単に体重を減らすだけではなく、健康的で持続可能なライフスタイルを手に入れることを約束するという意味が込められています。専属トレーナーが作り出すあなた専用のプログラムは、あなたの生活を豊かにし、理想の体を手に入れるための最適なサポートとなるでしょう。このように、ライザップはダイエットだけでなく、健康管理にも特化したプログラムを提供しており、健康的に痩せ、理想の体を手に入れるだけでなく、その状態を維持し続けるための知識や習慣を身につけることができます。これまでに様々な方法で結果が出なかった人でも、ライザップなら安心して挑戦できるでしょう。気になった方は概要欄のリンク先から詳しい情報をご覧ください。以上で講義を終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。